5月23日、全国のお天気をお伝えします。朝は近畿から東日本にかけて雨が降りやすくなります。近畿や東海では次第に天気が回復しますが、関東から東北南部にかけてお帰りの時間帯まで雨が降る可能性があります。大きく丈夫な傘を持ってお出かけください。また西日本では次第に天気が回復して日差しが届きます。関東など雨が降るところでは気温がぐっと下がります。東京では最高気温17度と昨日との気温差が10度ほどありますので寒暖差にご注意ください。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。以上、全国のお天気をお伝えしました。